部さんがちょっと目を離した隙に私のふわふわマシュマロ20倍激辛味を食べて帰らぬ人になってしまうなんて。あげき悲しむのはやめたまえどと、いくら涙を流したところで綾部さんが戻らない。では救いはないんですか、オペラ王さん。歌おう、今こそ冥府に届く嘆きのアリアを。オルフェウスが盾ごとで死者の国へ道を開いたように、僕たちも歌で綾部さんを連れ戻すのさ。はい、ララララララ。歌ってる場合じゃないですよ、オペラ王ちゃん、ドトウちゃん。早く綾部さんを保健室に連れてかないと。なんなの、想像しいな。綾部さんが生き返りました。僕たちの勝利だ。綾部さんは最初から死んでなんかいませんよ。綾部さん、大丈夫ですか？倒れた時にどこか打ったりしてませんか？あれ、私の体がお姉ちゃんになってて、オペラ王ちゃんたちが目の前にいる。どうしたんですか、綾部さん。いつもの綾部さんよりなんだかぽやっとしてふにゃっとして、まるで別人みたいですよ。そっか、これってひょっとしたら夢なのかも。現世に生身の体。お姉ちゃんには悪いけど、こんな状況楽しまなきゃ損だよね。どこ行くんですか、綾部さん。あの表情に振る舞い、綾部さんとは別人のように幼く、しかも彼女をお姉ちゃんと呼ぶ存在。それはこの世にただ一人。ならばこれはワルキューレに導かれ、黄泉の帳の向こうから亡くなった魂が舞い戻ってきたということか。オペラ王ちゃん、一体何を言ってるんですか？綾部さん、急に走り出しちゃいましたけど、どうしましょう。追いかけよう、トップロードさん。今の綾部さんは危険だ。何が危険なんですか？僕の予測が正しければ、今の彼女はふわふわに狂った綾部さんと同じくらい危険だ。大問題じゃないですか。本日は待ちに待ったチートデー。この日のために厳しいトレーニングを耐え抜いた日々がようやく報われますわ。それでは早速、いただきまーす。すっごく美味しいね。はっははは。見つけたよ、綾部さん。君の正体はふわっと分かっている。あまり迷惑をかけないうちにお縄につきたまえ。オペラ王ちゃん、来てくれたんだね。でも私まだ満足できてないから捕まるわけにはいかないの。とりあえずお腹はいっぱいになったから次行ってみよう。待ちたまえ、綾部さん。私のスイーツだ。綺麗なお花、ちょっともらっちゃう。じゃじゃーん、花の王冠。一度作ってみたかったんだよね。待ってください、綾部さん。エアグルーヴさんの花畑でお花を取っちゃダメです。キャー。お花畑が見るも無残な姿に。トトウちゃんってば生で見るとありえないくらいのドジっぷりで面白いね。それじゃあお花も見たことだし、次の面白そうなこと探しに行ってみよう。ごめんなさい。今は綾部さんを追いかけないといけないけど、後で必ず元に戻しますから。私が手塩にかけて育てた花はいつ見ても心を和ませてくれる。さて、今日も花たちは元気に咲いているだろうか。は？私の花畑が灘だ。待ってください、綾部さん。もうこの辺でおとなしくしてください。みんなにも迷惑かけちゃってますし、委員長としてもこれ以上好き勝手することは見逃せませんよ。まだまだ遊び足りないもんね。悔しかったら私に追いついてみなよ。じゃないと言うこと聞かないもんね。こら！おやおや、僕には劣るがなかなかの輝きっぷりじゃないかい。僕には劣るが、なんだかわがままな綾部さんが見られるなんてちょっぴり嬉しくなります。オペラ王ちゃんにドトウちゃん、綾部さんに言うことを聞かせるには一体
どうしたらいいんでしょうか。何を迷う必要があるんだい、トップロードさん。答えは月と太陽の巡りのように明白じゃないか。はいです。オペラ王さんの言う通りです。そうなんですか。そうとも。つまりいつもの通り僕たちは走りで決着をつければいいのさ。お供します。そうですね、その通りです。やっぱり私たちにはこれが一番ですよね。もうみんな追いついてきたの。負けませんよ、綾部さん。僕が勝つよ、綾部さん。私もせめて負けたくはありません。ずるい、みんな早すぎだよ。でも楽しかった。僕も君とかけるひとときは実に楽しかったよ。片割れのスピカべし、綾部さんの亡き妹君よ。バレちゃった？だって綾部さんの妹さんは綾部さんが生まれる前に亡くなっているじゃないですか。それじゃあ今の綾部さんが人が変わったみたいになってるのは幽霊に取りつかれてるってことさ。フラメシア、夜中にトイレに一人でいてなくしてやるぞ。すごい怖いです冗談だって。普段の私は見てるだけで何もできないから、そんな怖がらなくても大丈夫だって。そうなんですか？うん、だからこそこうしてお姉ちゃんが激辛マシュマロで気絶してる間の手でもみんなと一緒に走れたのすっごく楽しかったよ。勝てなかったのは悔しいけど、私に付き合ってくれてありがとうね。お姉ちゃんがすっごくいい友達に恵まれていてよかった。妹ちゃん。おい、綾部。あの人は綾部さんのトレーナーさん？綾部が学園でいたずらをして回ってるって聞いたけど、一体どうしたんだ？もしかして、君と使ってたふわふわ柔軟剤を勝手に変えたこと、まだ怒ってるのか？パパってどういうことですか？綾部さんの人格の中にいるのは亡くなった妹ちゃんなんですよね。その妹ちゃんがどうしてトレーナーさんをパパって言うんですか？これはもしや。ってしまった。霊体の私って時間の区別がないから未来のこともごっちゃになるの。だからこの呼び方はまだ早かったね。まさか輪廻の巡りでいずれ綾部さんの妹さんがトレーナーくんの子供として生まれてくるということか。どういうことなんでしょう、オペラ王さん。今綾部さんの中にいるのは綾部さんの亡くなった妹さんで、同時にトレーナーさんの子供でもあるなんてわけがわかりません。何、難しく考えることはないよ、ドト。つまり今僕たちは奇跡の一端に触れているということなのさ。これにしてもこんな若い頃のパパに会えるなんてラッキーだな。お姉ちゃんが選んだだけあって優しくてかっこいい。君は綾部に見えるけど中身は別人なんだな。さすがパパ。外見はアドマイヤデガなのにもう見破っちゃうんだね。伊達に綾部に嫌がられながらもここまで付き合ってきたわけじゃないからな。それにこの学園じゃこういう妙な出来事も今更珍しくないしなでもお姉ちゃんもパパがそばにいること本心で嫌がってるわけじゃないよ。実際それが結婚の決め手だって言ってたし。それってどういう？ねえ、お姉ちゃんにアドマイヤベガに戻ってほしい。そりゃもちろん。じゃあ頭を撫でて。本当はもっと遊んでいたいけどそれは未来にとっておく。だから今はこれで満足するから。こうか？くすぐったいけど嬉しいね。未来で待ってるからね、パパ。綾部？なんで私があなたの腕の中にいるのかしら。綾部が飛び込んできたからかな。嘘をつかないで。私の記憶がない間に何をしたのよ、バカ。誤解だ。妹ちゃん、満足できたんでしょうか。何？今の冬はやがて再会の春となる。運命の巡りが見える彼女にとってこれはほんのひとときの別れに過ぎないのだろう。でもトレーナーさんがいずれパパになって再会できるなんてなんだかロマンチックです。
僕たちだけでは彼女を満足させきれなかったかもしれないからね。これもまさしくトレーナーくんパパの活躍のおかげ。略してパパ活だね。その言葉二度と使わないでくださいね、オペラ王ちゃん。